はい、皆さんこんばんは。シンゴリアンチャンネルへようこそ。シンゴリです。はい、今映ってるのがタイガーシャベルノーズキャットナマズですね。もうアマゾン川の有名なナマズです。うちに来た時はね、もうこの3分の1ぐらいのサイズだったんですけど、だいぶでかくなりました。今日はね、ちょっとこの餌やってきます。こちら冷凍赤虫2ブロック。メダカをね、与えてたらね、もう一気にサイズアップしたんですよ。やっぱり生き餌っていうのはね、サイズアップに非常に効果的です。で、あっちの奥にいるのがキクラケルベリースパイダー。そんなにね、サイズアップはしてないんですけど、まあ元気は元気ですね。で、あの流木の下にいるのがダトニオプラスワン。ああやってね、餌食べに来るんですけど、非常にビビリーです。もう餌ちょっと食べてすぐ隠れるみたいな、そんな感じですね。もうね、本当はもうメダカをね、バンバン入れて生き餌でもうガンガン育てたいんですけど、調達がね、やっぱり大変なので、まあこういうね、赤虫とかちょっと人工餌にも慣れさせたいんですけど、あんまりまだまだ食べてはくれないですね。このタイガーシャベルノーズキャット、まあタイガーシャベルノーズもあんまりね、食べてるところは見たことないんですけど、結構何でもね、食べるとは思います。大食感だっていうふうにね、まあそうやって説明してるサイトは多いですね。これがね、もう自然界では1メートル超えるぐらいに成長するという巨大ナマズですね。まあ、赤虫に見向きもしない。ダトニオもなかなか出てこない。赤虫はね、ダトニオはすごい好きなんですけど、このビビリ癖がね、本当に治んないんで、キクラも今日は食いに来ないですね。もういつもはね、もうバクバク食いに来るんですけど、餌は見てるんですよね。あ、来た来た。ゆっくり泳いできましたね。キクラケルベリースパイダー。まだね、幼魚なので色は全然出てないですけど、尻尾の辺はちょっとまあ黄色くなってきましたね。イエローピーコックバスとかそういう風にも呼ばれてますけど、まあブラックバスとは違います。外国ではね、まあ食用とかでよく食べられるスズキみたいな、スズキ科の魚なのかな。
制御になるとね、本当にもうゴールドのような派手派手な色になるんですけど、このキクラもね、いろんな種類がいて、ちょっとね、コレクションしたくなるんですけど、まあ、でっかくなるんでね、そんないっぱいは買えないですけど、もう一種類ね、本当は欲しいキクラがいるんですけど、もう結構我慢してます。もう買いきれないぐらい、今、魚いるんで。タイガーシャベルが全く動かないですね。もう大きくなるとね、もう虎のようなしましまが入るんですけど、ちょっとね、もうあえて線が入ってきてるんで、いや、これ楽しみですね。まあ、果たしてね、ただめちゃくちゃでかくなるんで、もう1メートルとかになったらうちではちょっと飼いきれない。まあ、水槽をね、なんとかするか、しなきゃいけないんですけど、まあ、ただほんとこの3匹は成長が楽しみです。全くね、この今の幼魚の時とは違うようになるんで、本当にね、これが本当スパイダー模様が出てくるのか。まあそういうね、やっぱり幼魚のうちから飼うっていうことは当たり外れはあるんですけど、楽しみですね。まあ、タイガーシャベル動かないんで、ダゴニョはね、さっきからまあ、ちょびちょび餌は食ってるんですけど、あの木の下から出てこないっていう。ああ、ちょっと出てきたけど、ああ、出てきた。一瞬ですね。かなりのビビリ。ダトニオもね、お店で100匹ぐらいいる中からちょっと選ばせてもらったんで、しましまはね、綺麗に入ってる子を選んでます。まあ、全然動きがないんで タイガーシャベル全く動かずですね。はい、まあね、ちょっと今日こんな感じで長々と喋っちゃいましたけど、まあ、またちょっと大きくなったら動画上げたいなと思います。それでは皆さん、今日もありがとうございました。いずれまた。